おい小僧、お前が一体何になるのか、俺たちの前でもう一度言ってみろ。
じゃあもう一踏ん張りだ。阿弥陀流第5ゴール。殺すにはもったいねえ。ぶっ飛ばすために俺は強くなる。やっほうバウンドマンゴムゴムのコンガガン。じゃあもう一踏ん張りだ。阿弥陀流第5ゴール。殺すにはもったいねえ。
飛ばすために俺は強くなる。やっほうバウンドマンゴムゴムのじゃあもうひと踏ん張りいくか。阿弥陀流犠牲じゃね第5号え。死は人の完成だ。そうだろう。